その差わずかに1点。ホックスで来る、後ろからハットリ、もう一つ、今度はロペス、ストイコビッチを見ている。いやいいドリブルですね。ストイコビッチがフリーになっている。腕が入ってきた、相手の方が人数、完全にフリーになる。どうですよ、肩が一旦上がったわ、肩が一旦上がったわ、もう一つ変更をかけて、もう一つ変更をかけて、もう一つ変更、すごい、ストイコビッチの2点目、素晴らしい。完全に翻弄されました広島ディフェンス陣、すごいですね。またワールドクラスのねプレー見せてくれましたね。このトーレスの上がり素晴らしかったですね。トーレスが自分で打つかと思いましたけれども、タンウリダが入って、そしてここのロペスのドリブルですね。そしてウリダ、トーレス、最後はもうストイコビッチに任せたぞっていうねパスでしたね。この辺は4人5人キーパー入れて倒れないですもんね、ストイコビッチ。すごいバランスがいいです。本当にバランスがいい、姿勢がいいですね。下田もよく戻っていきましたが、何でも何でもできる体勢ですよね。逆に服部、